ライオン先発は野上でした。1回です。ワンアウトの後川端2ベースヒット。まあ、状態は、ね、野上良かったんですけども、少し甘いボールなんですけども川端ね、うまく打たれましたよね。はい、そして井出穂のタイムリーヒット。これもカーブが少し甘く入ったところ、あの、ね、勝負球にするには少し甘かったかなと思うんですよね。はい、一方の甲斐田、プロ8試合目の先発マウンド。1回です。いきなり今日スタメン出場の、まあ、去年まではオリックスでプレーしていた山崎2ベースヒット。本当に、ね、いいバッティングを、ね、見せたと思うんですよね。はい、ただ秋山これ送りバント失敗、ランナーを進めることはできませんでした。まあ、このバントね、これはちょっとね、大きかったと思うんですよ。ワンアウト二塁一塁から昨日来日初ホームランを放ったスピリーはショートゴロ併殺。1対0の4回です。前の打席先制タイムリーを打たれたイデホショートゴロ、そしてバルディです。まあ、4回になって、まあ、非常に丁寧な投球になってバッターを抑えていったんですよね。このチェンジアップも非常に有効ですよね。はい、打線の援護を待つ野上の投球です。そしてライオンズが4回ワンアウト2塁1塁のチャンスで6番の浅村センターフライ。まあ、3人でピシャッと抑えてその裏の攻撃、チャンスができて、はい、この後が繋がんなかったんですね。そうですね、浅村、金子から快音は聞かれませんでした。さらに5回のライオンズワンアウト1塁から9番の住谷、これバスター成功。本当に、ね、フォアボールで出て送りバントかなっていう見せかけておいてエンドラン、バスターエンドランですよね。はい、これ見事に決まりましたから、いよいよこれでというところで、はい、点が入りそうなところでね。そうなんですね、海南の踏ん張りにやられたわけですけども、はい、今日は送りバント失敗があった秋山はレフトフライ。ただまだ逆転のチャンスで昨日1000本安打達成の3番栗山、ここはインコースよく攻めましたね。はい、そうですね、非常にいい、このピンチでね、はい、粘りを見せたなと思いますね。はい、そして6回です。この前にヘルマンが牽制挟まれて2アウトになった直後の浅村の第1号の同点ホームラン。まあ、チャンスが続かなくなってほっとしたところのホームランですよね。海南にとってはちょっとああっていう感じですよ。ここで一旦その初勝利は消滅ということになりました。ただすぐさま7回です。この一発は、ね、本当に変化球でかわすというんじゃなく、真っ向勝負に行って打たれたんでね、はい、まあ、これしょうがないでしょうけども、悔しいホームランですよね。でまた海南にとっては嬉しいホームランですよね。白星山、まあ、その権利が復活ということになりました。海南です。8回のオリックス、まあ、きっちりとここは伊藤が送って追加点のチャンスを広げます。まあ、ここね、先頭バッターをフォアボール出していなければ続投もあったと思うんですが、はい、ここでもう思い切って、腕にスイッチですよね。はい、まあ、結局野上は7回と3分の1、2失点の降板。ウィリアムスがきっちりと糸井を抑えます。8回のライオンズ、2人目の佐藤を攻めます。2アウト2塁1塁からこの打球抜けたかというね、当たりですけども、守備固めで入っていた俊太の好プレー。まあ、佐藤もよく踏ん張りました。そして9回は平野、この人がマウンド。まあ、圧巻でしたね。ものすごくいいピッチングでした今日はね。そうですね、はい、きっちりと最後代打の島を打ち取って2対1でオリックスが勝ちました。これで両チームの対戦成績がオリックスの3勝2敗となっています。